皆さん、こんにちは。小桜兄弟のキランニーさんと弟マシユくんですね。テレビの上に止まってますけど、もう少し近くで止まってくれないと。それでなくても、インコは小さいのだから、アップ目の撮り方がベストよね。ということで、個別にアップで撮ってみます。キラン兄さんですね。そして、弟マシユくんです。母さん、ピントが合っとらんよ。これで合ったかな？合いました。まったく。よかったわ。それでは、また引いて撮りますね。テレビの上がお気に入りのお二人さんでした。結局、力めで撮るやん。やれやれだね。終わりです。ラフンだ。ご視聴に感謝です。